4月15日土曜日、時刻は午後4時30分になりました。工具大好き。この番組はネットでもリアルでもものづくりのサプライヤー、トラスコ中山の提供でお送りします。工具大好き。こんにちは、高野倉正人です。こんにちは、川瀬良子です。はい。工具大好き、上質工具専門店ファクトリーギア代表の高野倉正人さんとともにお届けしてまいります。はい、高野倉さん、今日は元気バージョンでしたね。そうですよ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。いろんなパターンが。今日は宣言シリーズ。工具大好きなんだっていう、そう。もう、それで行こうかなと今日はね。ありがとうございます。はい、さあ前回はですね、明日の16日まで開催してますね。幕張メッセでオートモビルカウンシルの実行委員会代表、関正文さんに楽しいお話いっぱいお聞きしました。明日ですよ、私出てくるの。トークショー高野倉さん12時から。明日12時から。皆さんお待ちしてますよ。楽しみすぎます。川瀬もいますよ。はい、ちょっと司会をやっちゃいます。大丈夫かな。工具片手にマイクと工具持って。本当大人のイベントなんで、ね、楽しんでいただければなと思います。ぜひね、本当行けるっていう方はね、明日の予定に入れてほしいですね。一日中楽しんでいただけますよね。一日中楽しめますね。はい。さあ、ということでですね、過去の放送はポッドキャストでもすべて聞いていただくことができます。そして YouTube でも動画として楽しんでいただけますので、ぜひ皆さんこちらチェックしてみてください。では、今日も明るく楽しくスタートしましょう。はい。それでは皆さんご一緒に、工具大好きTBS ラジオ工具大好きは工具専門店ファクトリーギア代表の高野倉正人さんと私川瀬良子が様々な工具好きな方をお迎えしたり、工具や DIY に関する面白いお話を伺ったりする番組です。今週のゲストはスペシャルですよ。放送機材にまつわるお話、TBS ラジオの裏話が聞けちゃうかも。プロツールトラスコ、皆さんご存知ですか？立ててしまえる台車があること。台車は昼間荷物運びに大活躍ですが、夜になって使われなくなるとしまうのに場所を取ってもう大変。そこで台車を立ててしまえるとスペース5分の1、とても便利なのです。そんな立ててしまえる台車、トラスコにあります。それはトラスコカルティオ。メッシュ構造で超軽量、とっても静かなんです。さらに耐荷重 200kg、持ち手4箇所で宅配業者様にも大人気。台車ドライバーを虜にする台車、トラスコカルティオ。ぜひ使ってみてください。トラスコカルティオで検索。TBS ラジオ工具大好き、川瀬良子とファクトリーギアの高野倉正人がお送りしています。早速ですがゲストの方お呼びしたいと思います。TBS ラジオの技術を担当しているメディアテクノロジー部の宮沢秀美さんです。よろしくお願いします。TBS ラジオの宮沢秀美です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。斬新。もうね、ラジオの技術の方から話伺う人っていないでしょ、今まで。ねえ。そうですか。いや、嬉しいです。ゲストです。結構だってほら、僕ね、本当ラジオにこう出させていただくようになって、よく聞くのが、実は私ラジオっ子だったんですみたいな風に、ついこの間も2日ぐらい前も言われて、結構ラジオのもうディープなファンの方っているじゃないですか。その方たちにしてみたらね、その技術の方のお話ってのは多分ね、聞きたいこといっぱいあるんじゃないかなと思うんですけどね、本当ね。そこまで大したことできてるかどうかはちょっとわからないですが、いやでもね、いやちょっと興味いっぱいです、本当に。興味津々。ラジオを技術という形で支えてくださってるということで、宮沢さん今日ゲストに来ていただいたんですが、宮沢さんは TBS に入社後いろんな部署をご経験されてから今の技術を担当しているということですよね。そうですね、営業と制作いろんな部署もあって、今は技術に行って3年ぐらいですかね。番組を作るという側面ではディレクター業もやってたってことですよね。そうですね、ディレクターも朝の番組の森本武郎スタンバイという番組もやってまして、森本さんに叱咤激励されながら番組を作っておりました。
でも技術の方のお仕事っていうのは具体的にちょっとイメージがないんですけど、どんなことをされてらっしゃるんですか？まあ、あんまり難しいこと言うとあれですけれども、はい、音の、まあ、入り口から出口までを、はい、まあ、いろんな機械通ってますんで、はい、まあ、その機械のメンテナンスだったりとか、はい、そういったことを、まあ、全般いろんなことをやってるという、はい、例えばこのマイクも、はい、マイクが壊れたらマイクの交換したりですとか、で今ミキシングやられてますけれども、はい、生放送とかだと、はい、ディレクターじゃなくて技術のミキサーが、はい、ついてたりとか、そういったことで、はい、音がスタジオで収録したところを、はい、担当したりですとか、はい、あとは生放送のスタジオから、機械を通って、我々戸田の方に、AM の送信所がありますので、戸田送信所の方まで音を届けて、AM のアンテナから出したりとか、スカイツリーに FM の音を送って、FM のアンテナ出したりとか、あとはラジコでインターネットの回線使ってラジコからみんなの耳元に出したりとか、そこの機械の、故障したりとか、そういったことをあったら変えたりとか、メンテナンスをしたりとかいうことをやってますね。でもね、ラジオのお仕事をされてるってことは、もともと秋葉少年だったりとかしたわけですか？そうですね。ラジオとの関わりで言いますと、はい、私が小学校6年生の時に、はい、父親に秋葉原に連れてっていただいて、AM ラジオのキット、はい、あれを、はい、お前なんとか作れっていうふうに言われたのが、まあ、原点であります。いや、川瀬さん、これ鉄板ネタだから。そうなんですか？そうですよね。そうですね。電気好きとか、そういうのが大好きなお父さんは、すぐ子供を秋葉原に連れてくるわけ。すぐね。はい。それで自分のお父さんどんだけすごいかを秋葉で子供に自慢するわけですよ。はい。それで、その電気が好きになる子供と、もうお父さんとは二度と秋葉に行きたくないっていう子供に分かれるわけですよね。そうですね。私はだから、前者の方っていうか、はい。どんどんハマってったっていう。いやね、それで本当にラジオとかね、昔は本当に作らされたりとかしてね、で音が鳴るのよ、またその秋葉で買ったその部品でね。最初うまくいかないんですよ。そう。で、どこがうまくいかないんだろうって調べていくと、あ、これが逆についてるとかっていうのが分かって、で、それがうまくつながると音が聞こえてくるので、そういうところでまあどんどんハマっていったっていうことは大きいですね。だからもう基礎があるわけよ。はい。基礎が。そうですよね。ラジオの営業しながらも、その技術が気になってしょうがないっていう背景があったという。そうですよね。そうですよね。そうですね。私がもともと学校の先生にどっちかというとなりたかった人間だったので。また全然違う。何のですか？何の先生？中学校の技術ですね。技術課程の。だからまあ工具大好き。工具大好き。ありがとうございます。そういったところもあって、まあちょっと教員採用試験受からなくて、まあいろいろ探していて、まあご縁があって、TBS ラジオで働かせていただくことになったという経緯はあるんですけれども、まあものづくりっていうのが大好きで、まあないものを作るっていう。だから机とかも、やっぱり、10年前ぐらいとかは、企画もの、なんか何センチっていうふうに細かく、作れる、セットとかは結構高かったんですよね。なので、一枚板の奥行きとか決まってるものを買って、組み立てた方が、まあ、半額とか3分の1ぐらいの金額でできるっていうことになったので、そこでもうホームセンターで板を買って、時には切ってもらって、で、自分で工具使って組み立ててということを、やってるという。これはね、本当に好きな方ですね。っていうのは、電気やってる人は結構電気だけで、そこに結構グワーって行ったりとかするんだけど、電気やってて、机も作るっていうのはもう何でも物作るの大好きっていう、もう方だと思うんですよね。で、逆にそう、テーブルとかね、デスクとか作る人で、電気だけは嫌だって人もいるの。これはね、工具って実はそのカテゴリー分かれてて、その秋葉で売ってる秋葉で売ってる電気系の工具が、ホームセンターで売ってるかっていうと売ってないものがあったり、ファクトリー以外ではそれ得意じゃないんだけど、秋葉に行かないと買えない工具もあるんですよ。ですか？そうですね。はい。で、そうね、工具のカテゴリーっていろいろあって、その流通もすごいいろんな複雑で、でも今ネットの時代になって、その工具っていうところを検索すると、その全ての工具が出てくるので、そこの境界がなくなりつつあるんですよね。ただ宮沢さんみたいな方はもうこれもう全部が好きだから、多分その境界ないでしょ、だからね。境界はないですけど、やっぱり物を探すときに、これはホームセンターで買えるものかなとか。俺は知ってるんだよ、こういうこと。これはもう店が違うのか。そう。ネジだけでもやっぱり、秋葉原にしかないネジとかもやっぱり、大きさ的にですね。そう。もうね、電気系のネジと、自動車のネジと、家に使ってる建築系のネジって全部違うんですよ。
だからそれがもうその一応もう全部それが、あ、これはどこ系だからどこに行かなきゃは、買えないなってことが分かる、かなりのそこまでじゃないです、はい、もっとね詳しい方たくさんいらっしゃるんであれですけど、まあ多少他の人よりかはっていうところ、でもこれラジオのその今やってらっしゃるそのメンテナンスっていうのは、具体的に言うとどんなことされるんですか？ラジオのメンテナンスと言いますと、やっぱりさっき言ったようにそのマイクが壊れたら交換するとか、基本的にはもう物の交換だったりとか、まあ予防保守だったりとか、まあそういったところが多いので、なんかものすごい特殊な工具使って、大それたことやるっていうことはあんまりしてなくてですね、基本はプラスドライバー1本で結構やったりしてるっていうことが多いですね。いっぱい持ってきていただいてますね。テスターとかは使わないんですか？テスターとかも使ったりしますね。はい。マイ工具ですね。一番マイ工具というか技術部員共有で使ってる工具箱で、もう先代からの代々の共有なので、それも私のお気に入りとかそういうものではないんです。受け継がれてるんだ。一番使うのがこのベッセルの卵型のドライバー。力がちゃんとかかるので、このドライバーをよく使ったりしてるっていう。今ねグリップの形を卵型っておっしゃったんですけども、これ業界的に言うとパームグリップって言うんですね。パームってヤシのヤシの実みたいなそのグリップの形状をしていて、手のひらで包み込んだ時にこうグッとこうね、手のひら全体に丸みが伝わってくるっていうやつで、まあ電気系ではすごく人気のあるドライバーなんです。ところが世界的に見るとこのドライバーはあまり使われてない、日本人がよく多用するドライバーなんですね。電気屋さんはほとんどこの形ですよね。そうですね、この絵が多いですし、いろんなメーカーさんからこのドライバーが出ているっていうことがあるんですけど、まあなんかベッセルが一番いいかなみたいな感じでみんな買ってるっていうところありますね。どのくらいのことをするんでしょうね。こうハンダ付けとかします？そのメンテナンスの現場で。ハンダ付けは簡単なものであればやりますね。はい。心強いですね。でもそれはそういう方がこの局内にいらっしゃるっていうのはちょっと意外でしたね。本当です。全然知らなかったです。まあできるものとできないものがやっぱりありますので、アナログ系のもう壊れてる箇所が特定できそうなものはハンダ付けして直したりもしますし、デジタルとかでもう全くわからないもの、車とかも一緒だと思うんですけど、昔の車はメンテナンスしやすかったけど、今はもういろんな機械が入っちゃってるから、逆に素人が手出せないみたいなことがあると思うんですね。だそれと同じで、やっぱりこの機械はちょっと我々が蓋開けてメンテナンスするの無理だなっていう時は、もうこれはもうメーカーに送って直してねっていうふうにしてもらったりするので、昔はテープの時代ですからね、くるくる回ってそれアナログで本当にやれたけど、今は本当にコンピューターで制御されちゃってると何が何だか分かんないっていうところもありますよね。そうですね、はい。だそういったものはさっき言ったプラスドライバーで開けられないように、まあ、機械もなんかトルクスネジとかで締められたりしているので、まあ、基本はだからプラスドライバーで開けられるものを、まあ、メンテナンスできるものはやりましょうっていうので、一番使っている工具ですね。生放送があるじゃないですか、ラジオって。ドキドキね、だからその応急処置をいかに素早く的確にできるかっていう、そこですよね。緊張感ありませんか？そうですね、トラブルがあった時が一番緊張感があるというか、でもう万全な状態で使えるようにしておくっていう風にしておかなきゃいけない。だから裏でいろんなトラブルがあっても平然とした顔でミックスしてなきゃいけないわけですね。でも本当すごいですね。じゃあこの後ですね、その工具のお話ももっともっと詳しくお聞きしていきたいと思います。宮田さん今日だってね、あれだ、売る気満々で来てるもん。売っちゃうよ。よろしいでしょうか。はい。では一度 CM です。引き続きよろしくお願いします。お願いします。プロツールトラスコ、皆さんご存知ですか？プラスチックでできた棚があること、略してプラ棚。棚があるとすっきり保管できて便利ですが、スチール棚は重くて組み立てが大変。そこでプラ棚なら軽量で工具なしで組み立て簡単、とても便利なのです。そんなプラ棚、トラスコにあります。それはトラスコプラ棚。おまけに耐荷重は1段 100kg なのに、3段タイプで重さは 6kg とスチール棚の3分の1。
私でも楽々持ち運べます。収納の革命児、トラスコプラダナ、ぜひ使ってみてください。トラスコプラダナで検索。TBS ラジオ工具大好き川瀬良子とファクトリーギアの高野倉正人がお送りしています。さて引き続き TBS ラジオの技術を担当している宮沢秀美さんをゲストにお招きしています。後半もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっと宮沢さんなんかねはい、工具をちょっと箱に入れて持ってきていらっしゃるみたいなんで、どっさり持ってきていただきました。ちょっと高野倉チェックさせていただいてよろしいですか？高野倉チェックね、いろんな工具を持ってきて、ありがとうございます。折りたたみコンテナ。はい、コンテナは、トラスコさん。トラスコさんの折りたたみコンテナ。これ中身見えるっていうのが大事なんですかね、やっぱりね。そうですね。何が入ってるかっていうのが一目でわかりますので。透明でね。はい。で、まあ使わないときは折りたたんで、本当に薄っぺらくなっちゃうので、まあ皆さんね、引っ越しで必ず見たことがあるコンテナだと思います。パタパタって畳めるやつですよね。これ、まあ普段使いでも使えるかなと思いますけど、まあ我々使わせていただいてるのと、あとはこのケースですね。ちょっと今、このコンテナにいつもはいらないんですけど、オレンジ色のなんかでかいケース。ここにはカメラが入ってるんですけど、ラジオ局も結構配信とかしたりするので、カメラだったりとかそういったものを使う需要が増えてきてまして、でこういうちっちゃいのってやっぱりひとまとめにして置いとかないと、なくなっちゃったりとかしますんで、まとめていられるように、これもトラスコさんのケース使わせていただいておりまして、でクッションもついているので、中しっかりクッション入ってますね。っていうケースをまあ大小様々使わせていただいていると。カメラの部品、そうですね、カメラの部品だったりとか、あとはちっちゃいケースになった。このちっちゃいケースにも映像の変換器だったりを入れて、活用して、まあこれ多少荒く扱っても大丈夫。車とかに乗せるときにこうやってポンって置いたりするので、そうすると段ボールの最初に買ったときに入ってた箱とかだとすぐボロボロになってしまうので、まあこういったものに入れ替えて使っているという形になりますね。まあ精密部品とか本当に衝撃を与えたくないときに使う専用のケース、これトラスコさんの商品ということで、まあ使ってらっしゃると。はい、大量に購入させていただいてます。大量に購入している。はい、大量に。いいですね。いや、いいですね。なので末永くご提供いただければと思っておりますが、よろしくお願いいたします。で、あとなんか今日結束バンドも持ってきていらっしゃいますよね。結束バンド。そうですね。先ほどのメンテナンスのところではプラスドライバーよく使うとお話しさせていただきましたが、もう一個ケーブルが結構ラジオ局多くてですね、このケーブルを止めるのにヘラマンタイトンのインシュロック帯をまあよく使うと。タイトンのインシュロック、このヘラマンタイトンインシュロック、何ですか？これも業界的に言うとですね、ブランドもんです。ブランド名はどっちですか？ヘラマンタイトンがブランド。タイトン。はい。インシュロックが、まあ、製品名というか、皆さんがよく知っている言葉の方ですかね。結束バンドのことをインシュロックっていうんですか？ヘラマンタイトンの、結束バンドのことをインシュロックっていうんですよ。ああ、なるほど、なるほど。だから僕が、でもインシュロックの、使ってるっていうのは、本当にプロの現場なんですね。で、結束バンドってね、実はね、本当に100円ショップとかでも簡単に買えるもので、いっぱいあるんだけれども、いや、このね、クオリティがちょっとね、次元が違いますよね。そうですね。欲しい。欲しい。でもね、ヘラマンタイトンのインシュロックはなかなかちょっと一般では、こう、お店に売ってるようなものではないと思うんですけどね。売ってるところでは売ってますけどね。売ってるところ売ってますけどね。後で教えてください。ちょっと値段が高いんですよ。あ、そうなんですね。で、あと耐光性って言って、色が黒いのだと、熱に強いとか、そういう、ちょっと、分類もあったりして。確かに黒ある。ありますよね。でも黒だから耐光性のものでもないのでね。そこはちゃんとパッケージとか見て、買わないといけないんですけれども、やっぱ多そうですよね、これね、かなり。そうですね。ケーブルがたくさんあるところをまとめておかないと、ちょっとしたことでバラバラって言って、そのバラバラってケーブルが揺れちゃったものが、まあ音の揺らつきにつながる可能性もゼロではないので、なのでもう、組み立てたところに関しては、ガシッとこの結束バンドで固定するっていうことをやっていると。
じゃあその結束バンドをギュッて締めるとき、どうやって締めてらっしゃるんですか？まあ基本的には手でもうがっつり締めて、で最後はニッパーでグリッとちょっと引っ張って切るという形になると。ここにですね、結束バンドニッパーってのがあるんですよ。見たことないでしょ？それは見たことないですね。矢沢さんの目が輝きました今。キラッ。このニッパーはここ見ていただければ、その刃の根元の部分に結束バンドをつまむ専門の部位があるんですよ。だからニッパーって切るもんだけど、この刃の根元が切れないで引っ張れるようになってるんですね。引っ張れるようになってるんですよ、根元が。ちょっと引っ張ってみますよ。引っ張ってみますよ。これね、ここをつまむとですね、切れないですよ。切れないで、引っ張れるですよ。引っ張れる。ギュッて。なんで切れないんですか？ギュッて引っ張れちゃうんですよ。だってこれ刃がついてないから根元のところに。で、さらに、先端はめちゃめちゃよく切れるので、こう。切れた。すると、この切ったところが、真っ平らなので、指で触ってみてください。痛くない。そう、だから、もう本当にインシュロックっていうか結束バンドをよく使う方たちは、何気なく日常的なものでやってるけど、こんなに違うかっていうぐらい、切断面が違うんですよ。で、そうすると、そのインシュロック結束バンドをたくさん使ってるところに、これからの季節、半袖で手を突っ込んだりすることがある。そうすると傷だらけになったりするんですよね。それがもう、そのちょっと数ミリのところがピッて、痛ってなっちゃったりするような時があるので、一本この結束バンド、ニッパーっていうの、これ角田さんの今日製品を紹介させてもらったんですけど、これ使うとですね、そういうことがないと。っていうニッパーなんですよ。すごいです。でね、でもちょっと今日はもうインシュロックシリーズでいきますけど、結束バンドシリーズでいきますけど、このプライヤーレンチっていうものなんですけど、このプライヤーレンチっていうのは、モンキーの場合は、一回その幅を調整したら固定なんですけれども、これは幅をこのぐらいかだなって調整した後に、握れるんですよ。握れる。つまり握れるので、そのガタが一切ないんですよね。普通はモンキーはこう入れたらば、入れたところで少しこういう遊びができちゃうんだけど、プライヤーレンチなので、レンチとしてモンキーレンチのように六角ボルトにアプローチしながら、握り込んで、そのガタをゼロにして回すことができるっていう。食いつくわけですね。食いつくというかもう締め込んじゃう、なので、例えばインチとかミリとか、ちょっとわけがわからないやつとか、あとが角が丸まったものでも、これで回すことができるってことなんですね。なので、すごく人気なんですよ。持ってて。まあ、大きさ的にもこれ小さいサイズ、150ミリっていう長さのものがすごい人気なんですけども、ただ実はこれ裏技がありまして、これ実は航空機関係のために、特別に作られたものなんですが、通常のプライヤーレンチっていうのは、顎の部分に何のこう加工もないんですね。ペロンとしてるんです。なので、ナットとかボルトに傷をつけないで回せるっていうことなんですけど、ここは、今僕が手にしている航空機向けのものっていうのは、ギザギザが入っていて、滑り止めがついてるんですよ。で、この滑り止めを使って何ができるかっていうと、インシュロック、まあ結束バンドを止め込んじゃって、さっきみたいに先端が何もなくなっちゃった時に、これを外そうと思うとすごい苦しみますよね。大変です。で、カッターでやると、中を切ってしまうので傷をつけちゃう。で、こういうふうに配線束ねてあるところをこうバンドで締めてあるんだけど、その、結束バンドを外すときはすごい大変なんですよ。もう中のものに傷つけないで外すのがすごく大変なんだけど、これは、このプライヤーレンチで、こう結び目のところをギュッとつまみます。いいですか？ギュッとつまみますよ。ギュッとつまんだら、マジック外れちゃうんですよ。ちょっとやってみてください。すごーい。これはもう多分今までこのやり方を知らないかったとかやったことがないと思うんですけど、横からその方向で合ってるんで、それでギュッとつまんでひねる。ひねるだけ。そうすると切らなくていいんです、結束バンド。そうですね。簡単に取れる。これはいいですね。いつもだと我々はこのケーブル何本も束ねているので、このケーブルの隙間を必死になって探すんですよ。で、このケーブルの隙間に、こう、ちょっとずつ、これ細いですけど、太い場合は、ちょっとずつこうやって切り込み入れてって、取る。これで切るっていうことをよくやってます。それでも中に傷つけちゃったりすることがありますよね。ゼロじゃないので。これはないんです。
結び目からぐりっと取れるっていう。はい。はあ、面白い。ここまで言って買わなかったら TBS さんちょっと大変ですよ、これちょっと。これ技術班のね、必須アイテムに。これはちょっと必須じゃないですか、そうですね。ちょっと驚きですよね。はい。矢田さんどうですか？いや、いいですね。今日ちょっと新たな発見がありました。よかった。倉さんよかったです。よかった。ちょっと倫理書あげていただいて。大量購入で。大量購入で発表的やから。はい。すごいですね。宮沢さんの目がキラキラに輝いてました。まあインシュロック結束バンドの結束をしている結び目のところね、結び目のところをつまんでひねると取れちゃうっていうそのプライアレンジ、クニペックスのプライアレンジでございます。小さな部品とか小さなパーツがこのラジオを支えていて、それを支えてくださってる宮沢さんのような皆さんがいらっしゃるんだなっていう学びにちょっとグッときました。やっぱ必ずね、メンテナンスとかリペアをしてる人がいるから、まあ本当にいろんなものが正常に動いてると。毎日ありがとうございます。ありがとうございます。それを支えてくださる工具を紹介していただいて、ありがとうございます。うまいまとめ方、さすがラジオマンでいらっしゃる。ありがとうございます。もうということで、ゲストは TBS ラジオの技術担当メディアテクノロジー部の宮沢秀美さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。プロツールトラスコ、皆さんご存知ですか？四角いアルミフレームに入った大型の扇風機があること。大型の扇風機はものづくり現場などで大活躍ですが、大きなボディで場所を取って大変。そこで四角いアルミフレームだから3段まで積み重ねでき、1台のスペースで3台分の風を出せるのでとても便利です。そんな四角いアルミフレームに入った大型扇風機、トラスコにあります。それはトラスコゼフィールキューブタイプ。おまけに上に向ければ真上にも風を送ることができるんです。換気が必要なこの時代に画期的な大型扇風機、トラスコゼフィールキューブタイプ、ぜひ使ってみてください。トラスコゼフィールキューブタイプで検索。さあ、高野倉さん、今日のゲスト TBS ラジオの技術担当、宮沢秀美さん、このね、工具大好き、この番組ならではのゲストさんですよね。なんかね、すごい良かったですよね。やっぱりね、僕らはね、表に出るところにばっかりこう注目するけどね、やっぱりその必ずああいうふうにね、陰で支えてくださってる方がいるというね、そのことを知れるだけでも面白かったですね。すっごいかっこいいですよね。ちょっと惚れました。本当？はい。本当に？いや、良かったですよ、これね。宮沢さん、普段はちょっだいしい方らしいですよ。そう。ね。それを引き出した。ニコニコの笑顔でしたね。ニコニコの笑顔を引き出した、やっぱり工具の力ね。だってインシュロックが下がったポキって取れた時のね、嬉しそうな顔ね。あれは素の笑顔でございました。高野倉さんショッピングにまんまとハマってましたね。そしてこれからも TBS ラジオを支えていただきたいと思います。ありがとうございました。工具大好き、ここまでのお相手は川瀬良子とファクトリーギアの高野倉正人でした。また次回、工具が今よりももっと好きになっているあなたとお会いしましょう。さようなら。工具大好き。この番組はネットでもリアルでもものづくりのサプライヤー、トラスコ中山の提供でお送りしました。はい、佐古道代です。鳥泉週末ショッピング情報です。旬を味わい尽くす春満喫メニューセール開催中。日曜は価格に大満足。お肉のびっくり市開催。安全です、新鮮です、鳥泉。千代田セレモニーは東京、神奈川、埼玉、山梨の家族層を真心込めてお手伝い。厚生労働省認定の自社専門スタッフがわかりやすいご予算でサポートします。信頼と実績の家族層は千代田セレモニーです。お聞きの放送は FM90.5MHz
AM954kHz TBS ラジオです。5時をお知らせします。